闇に落ちろ、ギラ・ヤマト。やあ、スタッツ・ザ・ケイスだよ。今回はね、闇落ちしたライジング・フリーダムを作っている様子を紹介したいと思います。もうプラモをね、塗装とかまでバッチリやる人はみんな思ったはず。あの PV を見た時に思ったはず。ライジングフリーダムを黒く塗ってやろうとね。実際 SNS とかね見よったら、闇落ちカラーにしたライジングフリーダムの写真をね投稿している人がちらほら見かけました。やっぱみんな考えること一緒なんやなって感じですね。俺もね、自分なりの解釈というか自分なりのセンスで闇落ちしたライジングフリーダムをね作ってみたんで、今回その制作の様子を紹介したいと思います。よければ他のビルダーさんの闇落ちライジングフリーダムとね見比べてどう違うのかっても楽しんでいただけと思います。それでは行きましょう。フリーダーム。こちらは一旦バラして塗る色ごとに分けられたパーツたちです。今回塗装の主な方向性としてはですね、まずはですね、白い部分はもう闇落ちにはふさわしくないので真っ黒に塗り替えちゃいます。そしてそれ以外のパーツに関しては、元のパーツの色よりも暗くするようなイメージで基本的に仕上げていきたいと思います。まずはフレーム等の灰色の部分から。こちらは色の変更はなしです。取説に従ってグレーに黒を指定の分量を混ぜて色を作ります。発火した部分を消すための塗装ですね。白い部分は真っ黒にしちゃいましょう。まずは下地に黒のサフを塗りつけていきます。見てください、本当に闇に染まっていっております。その上からブラックの塗料をさらに追撃みたいなレベルで塗り込んでいくというね、もう闇に染まるっていうかさ、闇そのものになってるような気がするんですけどめっちゃ真っ黒やもんこれ。メインになるブルーの部分なんですけど、これってインディーブルーがベースなんですよね。なのでインディーブルーに黒を混ぜて適度に暗い色になったところでイエローグリーンを少々、取説通りの色からさらに黒を足して暗くしたっていうニュアンスですかね。元の色よりも暗くなっているっていうところが闇落ちしたっていうテーマに沿っているかと考えました。赤い部分にはワインレッドを採用しました。この映像ではなんか明るく見えるんですけど、乾いたらちゃんと暗い赤になります。この暗い赤がね、闇落ちにっていうテーマにはすごいぴったり合う色なんで、これおすすめですね。特に別の色は混ぜません。ワインレッド単色で塗っていきました。後で確認してもらいたい。一つ前に作ったブルーの部分の紺色と並べたら、すっごい色が噛み合っております。レールガン等の明るいグレーの部分には、リターンズブルー1を使います。
ガンダムシリーズの闇落ちカラーといえばやっぱティターンズブルーでしょ。ティターンズブルー1ってね、暗いグレー色なんですよね。明るいグレーが暗いグレーに変わったっていうところが闇落ちしたっていうテーマに沿っておりますね。リターンズブルーはモビルスーツを簡単に闇落ちさせるいい色だと思いますね。もともとが暗い紺色の部分にはティターンズブルー2を使いました。ここだけ例外的にもともと暗い部分を明るく塗り替えました。ティターンズブルー2を使った理由はですね、俺の解釈なんですけど、ティターンズブルー2ってね、ブルーというには若干紫に寄った色なんじゃないかなと思っております。これまで使った青がね、ほんまに完全な青なのに対して若干別の色よりの青を使いたかった。それでちょっと色のグラデーションっていうんですかね、ちょっと若干ずれた色にすることで見栄えを良くしたってところですね。部品個別の塗装を終わって、ここからは部分的な塗装のターン。まずは目の部分ですね。俺塗装する場合シールはほとんど使わない派なんですけど、目のシールだけは必ず使っております。目まで色で塗るとなると、黒い枠の中に色を塗るっていう作業がね、細かくて難しいもんですからね。それで目のシールの目の部分を筆で塗って色を変えれば、それを貼り付けることによって黒い枠もバッチリ仕上がるというね、お手軽な感じになるんで、目のシールだけはね、使った方が楽にいくかなと思います。キラキラな青の目をですね、メタリックレッドで赤に塗り替えます。シードフリーダムの PV であったオルフェの何らかの術にかかった時のキラの目の色がこんな感じの赤だったと思うんですよ。だからそれに合わせてライフリーの目の色も赤にしちゃいました。ちなみにライフルのセンサー部とか、もともとブルーのクリアパーツの部分とかも全部メタリックレッドで塗り替えております。シールを貼って色を塗り替える部分はマスキングを貼って、時にはエアブラシで塗装して、時には筆で塗って、乾燥したら剥がします。ちなみに部分塗装が大変だと言われている翼の白い部分は早々に塗装を放棄しました。別に翼は3色じゃなくても2色でも十分かっこいいしね。めんどいことはパス。ライフルも筆で塗ってこの通り。いや、めっちゃうまいね。塗装が終わって乾いたら、各部位ごとに途中まで組み上げて、艶消しのクリアを拭いて、乾いた後、各部位を組み上げたならば、闇落ちライジングフリーダムガンダム完成。
というわけで今回は闇落ちライジングフリーダムガンダムを制作しました。実はね、塗装終わったあたりでさ、俺一旦ちょっと暗くしすぎたかなみたいな感じで思ってしまったんですよ。暗すぎね、これほんまにキラが乗る機体なのかっていうレベルで暗になっちゃってさ、いくら闇落ちでもさ真っ黒にしすぎたんじゃないかなってちょっと思ったんですけど、いざ最後まで組み終わったらえれーかっこええの自分で言うえれーかっこいいのというわけで今回の作品かっこいいなと思った方は高評価よろしくお願いします。あと俺の活動を追ってくださる方はチャンネル登録もよろしくお願いします。というわけで今回はここまでです。ご視聴いただきありがとうございました。おつけ